アイテム番号 SCP-735JP、オブジェクトクラスセーフ、特別収容プロトコル SCP-735JP の存在するマンションは財団フロント企業の不動産会社によって買収され、いかなる人物の SCP-735JP 周辺への立ち入りも即座に捕捉、追跡されます。不測の事態により、SCP-735JP-1 となった人間に対しては事情を説明し、可能ならば財団職員として雇用してください。現在、SCP-735JP-1 となった人間は実験に使用された D クラス職員、すでに契約終了済み、を除けば、口述のエージェント、スカパンブーのみであるため、彼の死後はいかなる人物も SCP-735JP に立ち入らせる必要はありません。説明 SCP-735JP は、愛知県に存在する、異常な現象の発生するマンションの一室です。SCP-735JP には建設以来、いかなる人物も居住した記録はありません。SCP-735JP の所在地に対して手紙を送る、訪問するといった、直接的に関与する試みを行った個人は、数日から数週間の不定の期間後に SCP-735JP 内部に転送されます。以下。転送された人物を SCP-735JP-1 と呼称。SCP-735JP-1 となった人物に対しての SCP-735JP に関連する記憶を処理する試みは失敗しました。SCP-735JP 内部に転送された時点で、その人物がスマートフォンを所持し、またなどのメッセージ、トークアプリをインストールしていた場合はそのアカウント宛てに、それらをインストールしていないスマートフォン、携帯電話を所有していた場合はその機種へのメールで、口述する文面が送信されてきます。携帯電話を所持していない場合、便箋に手書きされた口述の文書が部屋の中央に出現します。この文面はいずれの人物が SCP-735JP に立ち入った場合でも、変わらず送られてきます。SCP-735JP-A の側から SCP-735JP に対して意見を送ったり、コンタクトを取る試みは全て失敗しています。SCP-735JP 内部に出現する文書、送信されてくるメールの文面、1回目。まさたかえ、お仕事に行ってくるので、その間お留守番をお願いします。電話がかかってきたり、荷物の受け取りがあるかもしれないのでリビングにいてください。毎日、休みだからってだらだらと昼前まで寝ていない。朝は早く起きて手伝いをするとか、家事をするとか、体を動かしなさい。そんなんだからまた太るんだよ。SCP-735JP のリビングルームには卓上電話が繋がれています。SCP-735JP-1 が内部に存在する間、卓上電話は不定期なタイミングで着信を受けますが、その電話の内容は、東原亮という人物への言いつけであるか、もしくは単純な間違い電話。セールスです。SCP-735JP-1 はその電話に出なければならないという強制はされず、任意で電話を取ることができます。SCP-735JP のインターフォンは、SCP-735JP-1 がいる間、不定期のタイミングで鳴らされます。その内容は、東原亮という名字の人物への荷物の受け取り、書き留め等の郵便文書です。SCP-735JP-1 はそのインターフォンに出なければならないという強制はされず、任意で来客に応じることができます。SCP-735JP-1 が SCP-735JP 内部に滞在している間、電話、来客は不定期なタイミングで鳴り、訪れ続けます。深夜においても同様であり、現在まで SCP-735JP に、お留守番、を依頼した存在が帰宅した例は報告されていません。SCP-735JP には鍵がかけられておらず、SCP-735JP-1 は任意のタイミングで脱出、帰宅することができます。SCP-735JP-1 が帰宅した場合、3時間から29時間のち、SCP-735JP-1 宛てに、前述のメッセージ、文書の形で、さらなる文書が届けられます。それに伴い、SCP-735JP-1 はそれ以降、数週間の不定期な間隔で SCP-735JP 内部に再転送されますが、この場合も SCP-735JP-1 は任意のタイミングで脱出し、帰宅することが可能です。現在まで、エージェント、スカパンブーによって、51回までの SCP-735JP からの脱出が試みられています。2015年3月現在。
SCP-735JP を脱出するごとに、SCP-735JP-1 には再び前述のメッセージ、文書が送られてきます。携帯電話の機種や、メールアドレス、アカウントを変える、着信拒否などによる SCP-735JP からの連絡を拒否する試みは全て失敗するか、未知の手段で着信拒否が解除されるという結果に終わっています。2回目の再転送以降、SCP-735JP-1 に送られてくる文面の内容は、いずれも SCP-735JP の脱出をたしなめ、叱咤するものです。回数を繰り返すごとにこの文面は怒りを募らせるものに変わっています。そんなこと言ったって、こちらにも事情がある、エージェント、スカパンブー。ホイエージェント、スカパンブーの元に送信されてきた文書。二度目の脱出。まさたかえ、お母さんが帰ってきたら、またあなたは勝手に外へ出てってましたね。まさたかがいない間に三好さんがお見えになったそうです。誰もいなかったので帰ってしまったと、先ほど職場の方に連絡がありました。あなたも遊びたい盛りだろうけれど、お留守番はしっかりお願いします。5回目の脱出。またお留守番を途中で投げ出してしまったんですね。毎日お願いしているわけではなくて、数週間に1回、お届け物や書き留めがあるのに、どうしてもお仕事に出なければいけない時にお願いしているだけなのです。まさたかも事情をわかってくれると、お母さんは嬉しい。10回目の脱出。お母さんは、あなたに部活がなかったり、学校が休みな日にだけ、お留守番をお願いしているつもりです。どうしても外に出ていかなければならない用事があるなら、教えてください。お母さんが仕事を休んで、まさたかの代わりにお家にいられるようにするから。14回目の脱出。お父さんもいなくなってしまって、毎日お母さんが頑張ってお仕事をしていることを分かってください。本当は毎日お家にいてあげたいけれど、それができないのを分かってください。まさたかは本当は優しい子だから、きっと分かってくれると、お母さんは信じています。23回目の脱出。お留守番、住んで読みがついたから、あなたが読んでいなかったことはないと分かっていますよ。この間あれだけ言ったから、きっと分かってくれたと思っていたのに、買い物をして帰ったら驚きました。あれだけ言ったのに、何回同じことをやったら気が済む、家にいてとお願いした時は、絶対に家にいて。30回目の脱出。お母さんはお仕事を辞めることはできません。まさたかの学費のこともあるし、生活していくのにお金は必要です。それはわかっていますか？お母さんは、子供にとって友達との付き合いや、遊びが大事だということはわかっているつもりです。まさたかにお小遣いをあげなかったり、ゲームを取り上げることはやりたくはありません。言うことを、聞いてね。39回目の脱出。お留守番は大切な連絡や、お届け物がある日は、誰かが家にいてくれないとダメなの。わかった。次は絶対に家にいなさい。何度言ってもお留守番ができないお前は本当のバカだ。43回目の脱出。どうしてわかってくれないの？何回言っても同じミスを繰り返すんですね。お母さんは一体どうしたらいいんですか？まさたかのことが、よくわかりません。お母さんはどうしたらいいんですか？仕事中も、どうしたらまさたかが言うことを聞いてくれるのか、そればかり考えていて頭がおかしくなりそうです。どうしたらまさたかがきちんとお留守番をできるようになるのか、自分で考えて教えてください。お願い。51回目の脱出。友達に勧められて最近見てもらっている、自律神経の調整に詳しい先生に、まさたかも一度お話を聞きに行ってみませんか？部活もうまくいくようになるかもしれないし。何度言ってもお母さんの言いつけを守れないのとかも含めて、一度お話を聞いてみてもいいと思います。空いている日があったら教えてください。お願い。2014年07月日、追記エージェント、スカパンブーによる38回目の脱出時、エージェント、スカパンブーの携帯電話に新たな文書が届きました。内容は、先生、と名乗る人物からの、エージェント、スカパンブーの報道、飛行を叱責する内容です。君が学校に来なくなり、夜の街で悪い噂を聞くようになってからもう一月になります。初めてクラスを受け持って、君が最初の定期テストで学年で6番を取った時のことを覚えていますか？先生は自分のことのように嬉しかった。少し怒りっぽいところはあるけれど、君が本気になったらとてつもない集中力を発揮する、賢い子であることはわかっているつもりです。何か不安なことがあるなら、何でも相談に乗ります。
ぜひもう一度、学校に来てみてください。以降、エージェント、スカパンブーの携帯電話には、親戚のおじ、友人一同、エージェント、スカパンブーを補導した、夜回りの巡査、2年前に別れた彼女、夜の街で一晩の付き合いを持った、水商売の女性、などから断続的にメール、書簡が送られてきています。内容はいずれも、エージェント、スカパンブーを優しい言葉でなだめ、また放蕩な生活ぶりから脱却し真人間となることを諭すものです。2010年、月、日現在。エージェント、スカパンブーの元には上記のメッセージが1日に3から5通の割合で送りつけられ続けています。